はい、よ。はい、どうも、まちゃん、久しぶりのしゃべくろでございます。久しぶりのしゃべくろなんで、ずっとずっとね、この見終わってさ、どうしてずっと、もうね、鬱陶しいぐらいに出たいと言ってくれてる人が一人いるんで、紹介したいと思います。昨日も来られないけど、名前なんだっけ？ちょっと、ちょっとちょっと、松田、ここからね、どうも、お久しぶりです。いや、ゆうさん、ぜひ、はい、今日はですね、ね、僕が歌を歌わせていただいて、その歌として歌わせていただいて、ゆるいこの人という舞台を来月まで行きまして、今日も炸裂しました。はい、今日日付は全部決めたの。おじいちゃん、スイーツが来た。で、明日朝くもあるんですけど、やっぱり来てくれて、もうケープから来てくれ、来てくれって言ったんですけど、なかなか来てくれなくて、ライブがあったんで、あんまよく顔見えないカレーさんです。そういうこと、うん、映ってない。なんか電球が下の方にある感じ。電球って逆光になってない。電球って人電球。あ、撮影は沢水です。アピールしといて。なんか、ボールスターみたいな。いろんな人がね、どうで、この舞台のね、ウェブを利用して、宣伝していただきたい。今日、自分の声がね、すごいいいとこで流してもらってて、いいお話だなと思って見てたんですけど、僕の声で逆に気が散る。まあ、本人はね、本人は、ね。本人はうん、でも、この作品、まあ、あさって5月4日の段階があって、まあ、嬉しいことに4日、まあ、まあ完売しちゃってて、だから明日3日か昼より、まあ、若干残っていますで、まあ、作品もあるし、すごいキャストもいいし、そして何より歌も、ね、すごくいいですから。ゆうたさんはそう言ってるけど、俺たちはもう歌で泣いてますから、本当に。だからもう絶対本当にもうゆうたさんの歌を聴きに来ると、自然とストーリーを覚えますから、それを目的で来てください。はい、楽しみにしてください。はい、非常にあの、はい、その機会にぜひ来てください。立ち回り頑張ってます。ついでにしゃべ風呂です。しゃべ風呂です。ケンロック君もいます。あ、主体のお二人です。クレイジーフォクシー B の主体のお二人です。MC がコウサロウになってる。ほら、シャッピーよ、いいよ。コウサロウさん、失礼します。ちょっとね、そうそう、汗をね、本番より汗かいてるんですよ。3分に1回やるね、まあ、和風な、ね、一言で言うと和風、和というものが基本になっている、ね、はい、それもすごくね、セットもすごい。セットいいでしょ。いいですね。そう、セットもすごくいい。あそこで歌いたいんだと思いました。もしかしたら、もしかしたら編集だって入れねえ。でもそこのシーンだけ。じゃあ、ここすね。ベースの。それがね、すごく大人気の舞台で、まあ、今日歌で見させてもらって、すごく感動したんです。今日です。今日帰って深夜今日あげない限りちょっとね、今の今日は2日ですからね、うん、今流れてるのは3日ですからね、はい、ゴールデンウィークお時間ある方、はい、恵比寿にどこですか。恵比寿のエコー劇場ですね。恵比寿のエコー劇場です。はい、そうだね。後ろ向いててもテレビ聞こえるし、うん、そう、あの時意識してあげてますから、もちろん頭と世界の境界線が分かんないって感じ。よく言われますね、はい、飲み物をちょっと、はい、乾杯をするということで乾杯をやりたいと思います、はい、それでは、次は3年後にお見せします、はい、ありがとうございます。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 